ヤクルト強すぎー。はいどうも、メントスコアとナンドルムでございます。本日もね、DeNA の振り返りの動画撮ってまいりたいなと思います。はい、もう6連敗中ということで、何としても連敗止めていきたい。今日はね、何とも言えない、もう苦手のヤクルト相手の3連戦といったところだったんですけども、結果を申しますと4対0で負けましたと。正直まあ DeNA もね、不甲斐ないっていうところはあるかもしれないんですけども、もう正直言ってもヤクルトさん強すぎますよ。はい、もう意味わかんないですよ。神宮で40イニング連続無失点で4試合連続無失点なんで、どんな投手陣してるんだっていう感じなんですよね。もうそりゃね、なかなかやっぱ点も入れられへんしっていうところで、今日はほんまに DeNA のことを悲観しても意味ないかなっていうふうには思うので、もうちょっとヤクルトのことを持ち上げまくって動画ね、振り返っていきたいなというふうには思いますので、今日はちょっともうヤクルトに媚びを売る動画、いいね、したいなというふうには思うので、よろしくお願いします。はい、ということでね、選手の活躍というものをまずはね、見ていきたいなというふうには思いますので、選手の活躍は、こんな風になっております。はい、まあもう3打数ですね。なんて言ってもフォアボール出さないで、ヤクルトのピッチャー。今日もね、確かね、0だったはずなんですけども、もう奥川君、まずフォアボール出さない。もうフォアボール出さないってことは、やっぱりチャンスにね、繋がらないんで、もうフォアボール出さないっていうのがね、どんだけやっぱピッチャー陣大事だっていうことがね、今日の試合でやっぱ実感させられますよね。まあ、いつも DeNA 打線、チャンスは作るんですけども、まあ、得点できないっていうところが続いていたんですけども、今日なんかチャンスすらほとんどなかったですしね、佐野選手のツーベースと、まあ、その後のツーアウト三塁の場面で佐野選手が三振あった場面ぐらいだったかなっていうふうには思いますので、今日はほんまに、ピッチャーの奥川選手、もちろんのことながら、リリーフの星選手、田口選手、今野選手、3人も素晴らしいピッチングやったので、ほんまにヤクルトにね、投手陣に完璧に抑えられたなっていう感じがありました。逆に裏返すと、この3人って、まあ、今野選手去年から投げてますけども、逆に言うとね、甲子園でできたこの3人のピッチャーなので、来年、DeNA もね、こういう3人が出てくるという可能性大いにありますので、ここはね、裏を返せば、ポジティブになれる点かなというふうには思います。ちょっと裏返しすぎですね。で、最後のね、楠本選手のね、バッティングなんかもね、すっごいいいツーベース級の当たりだったんですけども、レフトにファインプレーされたりっていう場面がありますので、今日はほんまに走攻守すべてにおいて、ヤクルトにやられたなっていうところで、まあ、完敗までわかんないですけども、今日はちょっとほんまにはっきり言って、ちょっとあまり勝てる気がしなかったっていう感じのゲームでしたね。ピッチャーの方なんですけども、まあ、久しぶりに東選手投げたっていうところで、めちゃくちゃ期待してたんですけども、ちょっと心配なやっぱ点があって、まあ、復帰登板なので、神宮ヤクルト戦はちょっともう容赦ないですね。やっぱヤクルト戦線って12球団ナンバーワンかなっていうふうには思うし、やっぱ神宮という教授はね、やっぱピッチャー一番の言いにくい環境かなっていうふうには思うので、そこでやっぱ今永選手もね、阪神高橋遥人選手も今素晴らしい成績残してますけども、復帰登板はね、どっちもヤクルト戦線に燃やされたってところがある中、今日は満塁ホームランを打たれて4回3分の2、4失点というところで、先発の役割はね、果たせないかもしれないですけども、僕は本当に球良かったし、内容的にはベリーベリーグッドだったというふうには思います。この後ね、だから6日に投げるのか、まあ、僕はあんまり無理させてほしくないので、投げましょうで、中10日でいいんじゃないかなっていうふうには思いますけども、次回の登板は絶対に確実にやってくれるかなというふうには思いますし、久しぶりのこのね、復帰登板での東克樹という存在をね、化け物をね、改めて実感させられたぐらいのピッチング内容だったというふうには思いますので、全然皆さんね、7連敗だからと言って、ネガティブに捉えることはないかなというふうには思います。僕はこの本当に東克樹というね、大投手、エースをね、本当に実感させられた、ちょっとね、興奮した内容でございました。ありがとうございます。はい、最後にベントスカルト選手決めまして、今日の動画終わっていきたいなというふうには思います。今日のベントスカルト選手はね、ヤクルトになりたいところなんですけども、僕はね、今日はね、本当に期待込めて、東選手になりていきたいなというふうには思います。復帰おめでとうございます。はいね、今日はね、こんな感じ終わっていきたいなというふうには思います。明日はほんまにもう、勝ちましょう。もうそれだけでございます。明日はもう大野木選手なので勝ちましょう。それしかない。はい、今日はこんな感じで終わっていきましょう。ここまでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ごめんね。いつもこんな感じで撮っておきますので、また見てください。それではね、お疲れ様でした。それではバイバイ。明日ほんま頼みます。
新たな歴史にその名を刻め。梶谷隆之、青い韋駄天、かっ飛ばせ、梶谷。